どう買ってる？びっくりした。お、マジか。いけるいける。そいつ倒せる。こいつ倒せる。あー、じいうわっ、バウレ一人だ。いや、マジか。あ、いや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 、オーマイガー。びっくりびっくりびっくり。やばい。勝ったら試合をいちいちやんの。かっこいい。お前もか。一人だ。バードね。一人だ。弾がないことに。やった。ナイス。やばい。うわ、アンチの中入ってった。オッケー、倒した。オッケー、そいつ死ぬ。オ